ダメか。いやいやいや、結構大変だ。これでこれを入れちゃう。で、本来はかき混ぜるんだろうけど、かき混ぜるものがないんで、一旦かき混ぜるものがないんで、これでお湯をかけても沸騰する水でよし、一回とこんな感じで、あとはこれで蓋をして4分ぐらい待つと。待てよ、遅れ遅い、待て待て待てでしょ、押すわけ、待て、よしよし。